天の神様感謝します。今日このようにして雨の中ですけども、また私たち集められたことを感謝します。主は一人一人の心の中をご存知です。その必要もご存知です。今日私たちの必要に応えてください。賛美の中に主の臨在がありました。御言葉の中にも主の臨在を感じて、今日御言葉の光によって照らされて、私たちの心を喜ぶようにお導きください。感謝してイエスの皆によって祈ります。アーメン。では3章の1節からということですね。最後に私の兄弟たち、主にあって喜びなさい。前と同じことを書きますが、これは私には煩わしいことではなく、あなた方の安全のためにもなることです。不思議なことを書いています。喜ぶと安全になるというんですが、何のことかと言いますと、2節に書いてある通り、犬が問題なんですね。どうか犬に気をつけてください。悪い働き人に気をつけてください。肉体だけの割礼なものに気をつけてください。つまり、いわゆる偽兄弟のことです、犬っていうのはね。偽兄弟たちが来て、パウロの教えとは正反対のことを教える。それらのことから安全に守られるようにという意味なんですね。神の御霊によって礼拝をし、キリストイエスを誇り、人間的なものを頼みにしない私たちの方こそ割礼のものなのです。ここで誇りにするという言葉がありますが、彼らは割礼を受けていることをイスラエルが先民であることの証として自分たちを誇りとしていました。自分たちこそはいわゆるその他人と差別化してですね、割礼を受けているものは私たちだけ、私だけは選ばれた民である、優秀な民であるということを誇りにするために、その割礼というものがいつまでもあったわけですよね。しかしパウロはここでローマ書でも言ってますけども、心の中に受けた割礼こそが本当の割礼であって、肉体の割礼は何の意味もないとはっきりと書いていますね。心の割礼もしくは霊の割礼とも言ってもいいかもしれませんが、その内面的な出来事こそが本当に重要なことなんだと。しかしパウロはそういうふうに言うのは自分に人間的な誇るものが何もないからそういうことを言ってるわけじゃなくて、実際には彼は人間的には誇るものをたくさん持っていた人なんですね。それが次に書いてある。ただし私は人間的なものにおいても頼むところがあります。頼むところがあるというのは誇るべきところがあるという意味ですよね。もし他の人が人間的なものに頼むところがあると思うなら私はそれ以上です。私は8日目の割礼を受け、イスラエル民族に属し、ベニヤミンの別れのものです。生粋のヘブル人で律法についてはパリサイ人。その熱心は教会を迫害したことで、律法による義についてならば非難されるところのないものです。ここでパウロは今言いましただからユダヤ人として持つべきものとして、ありとあらゆるものを持っていたんですね。誇るべきね。いわゆる何て言うんでしょう、育ちの良さというんでしょうか。イスラエル人の中では割礼も受けてるし、ベニヤ民族のものであり、生粋のヘブル人であり、律法についてはパリサイ派に属し、パリサイ派というのは最も厳格な派です、ね。熱心さにおいては教会を迫害してきたことですから、偽教師たちが欲しいと思うようなものは、実はむしろ自分がたくさん持っていたわけですね。これに加えて彼は使徒行伝なんか読んでも分かりますように、ローマの市民権を持っていましたよね。その当時我々には分かりませんけど、ローマの市民権を持っているということがどれほどセレブであったかということ、ね、これは総督もこれを聞いて恐れてますから分かりますよね。ローマの市民権を持っている私を裁判にかけずに裁いてもいいのですかと言ったら、あなたはローマの市民権を持っている。総督がびくついてね、私はそれをね、もう多額のお金を、マイホームを買うぐらいのお金を用意して買い取ったんですね。何十年もかけて貯金してきっとね。あなたもそうかって言ったら、いや私は生まれながらのローマ人です。もっと
格が高いんですね。それを聞いてビビったっていう箇所がありますよね、修行でね。だから彼は誇るべきところだったらすごいものを持ってたわけですよね。現代的に言えばいわゆるセレブ的なもんでしょうね。宗教においても社会的地位においても相当セレブ的なものを持っていたんですよね。ところがそれをですね、彼はどう言ってるかというと、7節、しかし私にとって徳であったこのようなものを皆私はキリストのゆえに損と思うようになりましたね。逆転したんですね。無価値だと思うようになったとか言ってるわけですけど、もっと激しい表現です。損と思うようになったときですから、なくてもいいというよりはない方がいいという意味です。損というのはそうでしょ。これらのものがなくても良いと思うようになったんじゃなくて、ない方がいいと思うぐらいになってる。それはキリストのゆえに、言い換えると次の章を見ると、キリストイエスを知っていることの素晴らしさのゆえに言い換えてますね。8節ね。一切のことを損と思っています。私はキリストのために全てのものを捨てて、それらをチリアクタと思っています。チリアクタ、他の訳ではフンドと訳してますね。フンド、ね、だからその辺に転がってる犬の糞みたいなもんだって言ってるわけです。これらのセレブ的要素を彼は今はない方がいいと思い、フンドと思うようになったというんです。キリストを知るようになってからね、そして彼が今求めているものは、それは私にはキリストへ、またキリストの中にあるものと認められと書いてます。最後にという望みがあるからですね、要所に続くんですが、キリストの中にあるものと認められるという望みがあるからです。パウロが今望んでいることは、ね、キリストの中にあるものと見られることなんです。どういう意味でしょうか。今まではそれらの誇るべきものの中にあった自分がいた。でも今はそこから出てキリストの中にいるものとなった。だから人々はそういう目でパウロを見てたでしょう。我々もそれは同じですね。我々もどうでしょうか。他人と差別化してなるべく優越を持ちたいわけです。で、私はこれこれがある、ね、これこれがある、これこれがある、そうやって他人と差別化したいわけですよ。人はどんなものを自慢しますか。美しさであるとか、お金が持ちだとか、社会的地位だとか、ある種の才能ですよね。そういったようなもの、あれを持ってる、これを持ってる、そういうことによってそれを頼みとします。それにより頼んで生きようとします。それに信頼して、それを誇りにして生きようとしますよね。その時、その中にその人はいるわけです。だけどパウロはそうじゃなくて、キリストの中にいることの方がはるかに価値があるということで、その自分を見出した時にもう他の何かの中にいるのが嫌だと思うようになったんですね。このところがとても大事なことです。クリスチャンになってもまだそういう他のものによって自分を飾ろうとしたり、それによって他人との間を差別化してちょっぴり優越感に浸ろうとしたり、そういうものを持ち込むならば、その人は後から見ますけど、実は救いを完全には受け取ってないんですね。あと見ると分かりますけど、この中にあるということがすなわち救いであるということが書いてあるんですよ。それはね、9節をちょっと読んでみると分かるんですけど、キリストの中にあるものと認められ、立法による自分の義ではなく、キリストを信じる信仰による義、すなわち信仰に基づいて神から与えられる義を持つことができるという望みがあるからです。彼は望んでいますが、何を望んでいるかというと、結論的に言うと、神から与えられる神の義を持つことを望んでますよね。これが救いということですが、しかしそれと並んで、さっき読んだ9節の最初のもの、キリストの中にあるものと認められる、このことも望んでいるわけです。ね。
だからキリストの中にあるものと認められることがすなわち神の義を受け取っているということと同じなんですね。パウロは初めからそうなったんですか？そうになった。は分かりません。彼の信仰が成長していってそうなったかもしれないね。第三なんか天に登って見て後ですね。それも関係してると思いますよね。だけどもやっぱりプロセスは必要です。最初はやっぱりクリスチャンになった時はそういうものあるでしょう。キリスト教会の中にもそういうのはありますね。例えば歌がきれいな歌が歌えるね、ピアノが弾ける、ギターが弾ける、弾けない人はあるしよね。あんなにピアノ弾けたらいいな、ね、あんなにきれいにピアノ弾いて賛美ができたらいいな、ね、英語が完璧にしゃべれて通訳の講師とかしてるの見たらあんなに英語しゃべれたらいいな、ね、思うでしょ。私が前に奉仕していた渋谷の教会は本当にもうちょっと華やいだ雰囲気があって、いろんな才能や賜物を持った人がいっぱいいてね、そういう人がこの舞台に立っていろいろ奉仕するともう素晴らしく見えるんでね。そうすると何の取り柄もない私は何の取り柄もないと思ってる人はどうしたって寂しいよね。だから必然的にこの優越を感じる人と劣等感を感じる人とがなんとなくそういう雰囲気が出てくるんです。分かるんですよ。なんとなくね、用いられてる人とね、何も取り柄もなくただ座ってるだけの人とねそうするとどうやって自分を差別化するか、そういうことで虚栄が出てきますよね。そういう虚栄が見えるっていうのは本当に嫌ですね。牧師の世界でもそうですよね。牧師がみんなパウロのように私は今まで持っていたものを全て知恵あったと思っています。口ではいいけど本当は学歴を気にしてたりね、自分はアメリカに留学してマスターだドクターだ取って進学博士を取ってきた、そういうことでいつの間にかそれを自分のより頼むものにしてるわけ。そうじゃないですかね。ちょっと今僕思い出してみた何しようかな純福音教会、世界最大の教会、この間皆さん祈祷院に行きましたよね。おんぬり教会、おんぬり祈祷院でしたっけ。ものすごい1000人がいつも断食祈祷してる、断食祈祷1000人がやってるんですよ。おんぬりじゃないや、お三里祈祷院ですよね。お三里祈祷院、私そこに行ったことがあるんですよ。それで3日間断食したんですけど、外国人が収容できる収納されてる収納じゃない泊まれるスペースがあって、私はそこに泊まってた。そうするとアメリカから来た一人の外人さんがいて、2人でそこに泊まってたんです。で私は片言の英語でちょっと話して、彼は何のために断食に来たのって言ったら、みんなそれぞれ目的があるんですけど、彼はイエスのとの関係がもっと深くなるためね、そんなこと言ってました。それで断食をしに来たんだって。で昼間は彼はソウルのマーチング神殿で写真を撮ったりして、何も食べないんですよ。断食しながらですけど、そんなことをして。で夕方戻ってきてメッセージ聞いたりするんですが、一日中礼拝やってますから、ポール逃げをね。そうするとね、一人のあそこはね、だから伝道師さんとかもう何百人レベルで行くんですよ。何百人ねいるんですよ。で一人の方が来て案内の人に連れられてきて、なんかその外人さんと話をしてるんですよ。で僕らはちらっと見たけどあまり興味なくて、その人とばかりの話して、それで、帰ってきました。そうすると彼が言うには次の礼拝で先生がメッセージするって英語の通訳を入れてあげるからあなたぜひ来てください。今はねそこはね英語の通訳システムがあるんです。指にこれ当てはめた。でもその時はなかったんです。それで誘われたけどどうするかって言われて、じゃあ行くよって2人で行ったんですよ。その1000人が集まってますね。一番端っこ壁のところに2人座ってたんですよ。そうするとその方がメッセージする前に今日はお客さんが来てるんですね。でアメリカのドコスボ州から来たなんとかさんだっつって、皆さん
しょう。そうすると1000人の人が全員こっちをバーッと向くわけですよ。そしてパチパチパチ拍手してしょうがないから2人立ってここでするんだけど、アメリカが来たら何々さんその隣に日本人の方、おまけみたいな、その他おまけみたいに紹介されてそれからメッセージが来てちょっと喋ったらパッとこっち向いて英語でダーッと英語で通訳するんです。彼はアメリカの新聞が出てるから英語が喋るとね、でまた韓国語でこう喋ったらまたこっち向いてダーッ2人のため、厳密に言うと彼1人のためなんですけど、彼1人のためにわざわざ1000人を無視して置いて通訳するんですよね。えらいサービスだなと思うわけですけど、私それを見てそういうことかって思ったのね。つまりどういうことですね。そのアメリカ人の一人を恵まれてほしいからということよりも、むしろ自分が英語ができるということをこの1000人の信徒たちに見てほしい。それどういうことかというと、伝道師さん何百人もいるんですよ。何百人もいるということはね、名前さえ覚えられないよね。だから自分の存在というものをアピールするためにはなるだけ差別化しないといけない。だからそうか、伝道師さんたちもそうやってアピールしたいんだなと思ったんですよね。だからいろいろあるわけです。献身者になった後でもいろんなものをまだ持ってるんですよね。でマスターを持ってるからドクターを持ってるからとか、いろんなことによって自分を差別化しようとする。本当にパウロのようにチリアクターのようにそれを全部ゴミのように思うということは難しいことですよね。本当にどれくらいの人がパウロ先生みたいに思えるんだろう。キリストを知ったことによってもうそういったもの、自分にとって良いと思ってたものがもうゴミみたいに思えると言えるところまで行く。でそれがまた救いなんですよね。そこを読んでも分かりますけども、神から与えられる義を持つことができるという望みがあるからです。私の昔の伝道師時代もやっぱりその分難しくて、同僚の中にもいました。自分は大学出てないからとか、自分は何も能力ないんだよねって言うんですよね。でその時にこういう箇所をパウロはこういうふうに言ったじゃないって仮に言ったとしても、私が言ったとしてもあまり力ないんですよね。頭では分かりますよね、誰だってね。だけどやっぱり人と自分を比べてキリストの中にないということはどういうことかというと、他人との比較においてしか自分を見ないということです。自分自身を見るときにキリストの中にある自分だけを見てるんだ。もう他人との比較では自分を見ないんですよね。だけどそれができないんなら必ず他人との比較で見てるはずなんです。であの人よりもどうとか、あの人よりは優秀だなとか、そんなことのせこいことで自分を慰めたり落ち込んだりしている。それは救われていると言ってもまだ本当にその初段階でしかないんじゃないかなと思うんですね。さっきプロセスがあると言いましたけども、本当にこの救いのプロセスを歩んでいくならば、パウロ先生が言うようなところにフィリピ書の学びの中でいつも言ってますけど、フィリピ書はキリストを経験すること、すなわちキリストを享受することの書だと言いましたけど、キリストを経験するとはどういうことかというと、そういうことですよね。キリストを経験することはキリストを享受することです。享受する。でこれはエンジョイと同じことなんね。それは何かというと、結局のところこの間も言いましたように、キリストの甘美さですよ。甘さ。キリストを甘美なものとして経験できなければならない。甘美さ、甘さ。
キリストを経験することは非常に甘い体験なんですね。この甘い体験、素晴らしい体験のゆえにもう他のものはいらないっていうことです。それを私たちは経験してきました。この間書いたようにこう段階があるわけですけど、ね、先週は何だったかというと何でしたっけ、注ぎの供え物として自分を生贄にしても構わないっていうことでしたけどね、そこまで行き着くんだということです。そのこととこれこともまた同じです。全てのことを散り合ったと思うというのもそれですよね。全部いらないんだ。この甘美さを歌った歌、時々私たち歌いますね。何でしょう。キリストにはうわ、素晴らしい。正解正解正解。キリストには変えられません。世の宝もまたとにもですね。このお方で心の満たされてある今は、世の楽しみをされ、世の誉れよ行けでしょ。これキリストの神美さを歌ってるんです。キリストの神美さがあればいらんって言ってる。でここの歌詞と同じだよね。パウロはこれを日々経験していましたね。本当にこれを経験することによって私たちの信仰は成長していくだけじゃなくて、救いが全うされていくんです。救いを全うしなさいという言葉が以前出てきたんです、ピリピ書にね。どこかと言いますとね、どうでしたっけ、2章の、2章のね、12節にあるんですね。後半に書いてますね。恐れおののいて自分の救いの達成に努めなさい。救いの達成のために努めなさいということはまだ救われてないというニュアンスがありますが、救いがプロセス、段階的であるということをここで物語っていることが分かります。私たちは信じた瞬間救われるというある意味ではそれもあるんですけれども、ここで言ってることはその救いが完成に向かって徐々に成長していくプロセスも書いてますが、この間書いたようにこうね、よりこう上の方に向かっていくわけですが、そのどこのポイントにおいても支配しているのはこの甘美さ、キリストの甘さが私たちを導いてくれてるんですね。キリストを知ることの素晴らしさのゆえにってさっき3章に書いてある、このキリストを知ることの素晴らしさとはある種の甘美なものであるということは当然言えていますね。で、本当にこのところに到達した人っていうのは、これは一つの体験としていくんですけど、本当に何て言うんでしょう、さっき言ったくよくよした救われた後でもまだくよくよして、献身した後でもくよくよしているものはない、こうスパーッとね、もう振り切れてるもの。よく私がお話しする、私のかつての上司でもあり恩師でもあった霊的指導者であったキム・サムエル先生という人の話よくしますが、李先生もよくご存知の人なんですけど、彼の証しをしましたっけ。彼はね、もともと社長になりたいという野心家だった。もともとは航空会社に勤めて専務さんまでやってたんですが、やっぱり社長が一番偉い、いつも見ていて羨ましいと、よし俺も社長になりたいと思って、あっさりで評価でいわゆるドラッグストアですね、とりあえずドラッグストア自分のお店を持ってね、それを何軒も増やしていきたいと思って熱心に働いていたんですよね。でそれなりに成功してたんでしょうけど、キリストと出会うことになって、それで献身まで結局導かれるわけですが、彼のキリストとの出会いの体験はある時こう幻を見たんですね。彼も本当にね、もうお金とこの世の快楽とそればっかりが自分の求めるものだったで、ハワイに住んでた人なんですが、もうハワイの全てのバーとかキャバレー全部自分の制覇してるって言ってましたけどね、全部回ってね、で酒飲んじゃう、毎晩喧嘩してね、もう暴れまくって、そういう人だと。
ある時その幻の中でね、この話しましたっけ？してない。まだ言ってないんだけどよくわかるねして予言的に幻の中でね、自分の小学校が映った子供の時に通った小学校、そして廊下が映った、まあ木張りのね、こういう廊下でしょ。そうするとね、少年時代をこう思い出して、その廊下の一番隅っこにギュッと絞った雑巾がポンと誰かが投げ捨ててあったんですね。でそれ幻の中で見えたんだけど、主よこれは何でしょう、何が言いたいんでしょうと思ったら、その雑巾に意識が向いて、これがお前はこれだって言ったんです。主がこの雑巾、汚いそこに放り出されている雑巾、お前は雑巾だって言われたんです。その時に今までの自分の汚れた生活、ありとあらゆる生活が全部こう見えてきて、ああ本当にそうなんだっていうのが分かって、本当に悔やまれて悔やまれて、しかもその雑巾である私を愛すると言ってくださる主がもっと感動でもうそこで砕かれたんですね。彼のキリスト体験はそういうものがあったんですけど、その時に完全に心をキリストに捉えられて、彼は自分を捧げる決心をするわけですね。それでドラッグストアを経営してたんですけど、今でいう日本にコンビニみたいなものですね、ありとあらゆるものを売ってるわけです。で、主よ、私はね、もう本当にあなたのために働きたい。それで彼は断食一人に行って断食してたんです。で、1週間断食してた時にずっと祈りました。主よ、もし私を必要としてくださるならば、私を牧師に召してください。私は牧師になってあなたのために働きたいんだ。そういう気持ちがある。でももし必要でないというならば、分かりました、その時は諦めます。だけどね、その時はね、私の今の店を10軒にしてください。そしたらそれほとんどの儲けをね、あなたに献金する。とにかくあなたのために働きたいんだ。私にあなたのために何かをさせてください。そういう気持ちで祈ってた。で、3日目か4日目だったか、ブランコに乗ってこう祈った時に刑事が下ってきて、私はあなたを必要として進学校に行って牧師になりなさい。そして今売りに出している店ももう売れました。一人に降りて町へ帰りなさいと言われたんです。もうその啓示が嬉しくてね、もうハレルヤハレルヤしてね、本当はもうすぐ帰れって言われたのに、あと3日残ってたから3日全部捧げて断食祈祷する。そして一旦戻った。そうしてお店に戻ると、1週間もしないうちに1人の男が入ってきた。1人の中国人が入ってきて、店の中をずっと見て回ってね、よしこれを買うっつって、売りに出してたんですけど、その場でキャッシュでバサッとお金払ってお店を売れたんですね。そうやって、彼は進学に行きました。もうね、いつも先生の話時々出ますけど、本当に神様に、ね、捧げきっちゃってる人っていうのはあれなんですよね。さっき言ったみたいにブレがないし、もう全てをスパッと切り捨てるのが気持ちいいんですよね。神に信頼するっていうところがすごい。だから前にも話したけど、今の話してた？初めてだった？これは前にも話したけど、よく話したと思うんですけど、私がこの病気になってね、不治の病じゃないですか。それで普通だったらば、不治の病になったら、向井君、君のために祈ってるよ、元気出してね。おじさんでも普通そうですよね。でもね、彼はね、医者は何て言ってるの？はい、これは別の不治の病ですから治らないって言ってますよ。そうか、じゃあイエス様に頼るしかないわけだな。そうですね。感謝だねって肩をパーンと叩いて口笛吹きながら牧師室に入っていくんですね。それでもうポーッびっくりして、何が
録しないらみんなお悔やみ申し上げますよね、言ってるのに、イエス様に委ねたら大丈夫、本気で言ってるんですよ、口先だけじゃなくてね、はあと思うんだけど、本当になんかこうスパッとこうきれいに切れてるっていうのかな、なんですね。進学校に彼が上がった後の素晴らしい私も聞いたことあるんですけど、その進学校はね、特にギリシャ語がすごく重要視されている学校で、ギリシャ語の試験が厳しい。それで前期の試験が終わった後に答案が返ってくると「丸」って書いてるんですよ。丸って赤ペンで「丸」って書いてるんですよ。これは何だろうって意味が分からなくてね、丸って合格って意味かなと思って、でも0点のはずはないんですよ。もうできてるところは当然あるわけで、0点のはずなんだろうずっと分かんなかった。ある時教授と廊下ですれ違う時に「先生この間こう丸とかだったのあれ何の意味ですか?」あれあなた入学した時にガイダンスをよく聞いてませんでしたね。この学校ではね、60点以上が採点の対象で、59点以上は全部0点です。ね、それで、だから後期試験でいい点取らなければ赤点になるけども、うちの学校は留年もできない。だから後期試験で失敗したら退学しなくちゃいけないというほど厳しい進学だったね。それを聞いてもう真っ青になってね、で後期試験が近づいてきたわけですよ。でどうしようと思ってね、で彼も後ろに追い込まれて、彼は子供が3人いて、もちろん奥さんもいるわけでしょ。独身で献身したわけじゃなくて、そういう家族持ちで中国に来たわけですから、いろんなものを背負ってるわけですよ。だから苦しみが大きい。ある時人一人に近くの人一人に閉じこもって、主よあなたに従ってここまで来たんですよ、ね、この先私はどうなるんですかですよね。で祈ってる時にもう勝った聖霊様に全部委ねよう、ね、どんなになっても神様に委ねよう、そういうお取り扱いを受けた。でこの話にはちょっと同時進行しながらもう一つの流れがありまして、彼と同様で同じ教会で仕えていたもう一人の伝道師さんがいた。で彼はもっと大きな試練に遭ってたんです。で試験の前の日にですね、長老さんが電話がかかってきて「伝道師さん、どうしても一緒に来て祈ってほしいことがあるんです。大変な問題を抱えていたみたいです。今日今晩来て祈ってくれませんか?」って言うんですね。「長老さん、私明日ギリシャ語の試験なんですよ。それで明日の試験終わらせたらすぐ行きますからそれでいいですね」って言ったら、伝道師さん、どうしても今晩でなければならないんです。いいんですね。いや困ったなと思ったけど、その長老さんのあまりの深刻さにこれ行かなきゃいけないんじゃないかと思って、若い人のしもべですからね、わけですよね。そして朝まで2人でその深刻な話を聞いて、朝まで2人で泣きながら上と祈りとしたんですね。そして試験会場にやってきました。でその伝道師さんは何も勉強できてないわけですよ。いや困ったなと思って。そうすると先生がやってきて答案用紙を配りますね。そして、次のギリシャ語を英語に訳せる。ギリシャ語をガーッとこう黒板に書いてるんですね。パッと見るとね、ダメだ、わからない単語がいっぱいあるんです。ダメだと思いました。もうこれで退学だ、退学決定ですよ、ね、それで彼は祈りました。主よ、分かりました、もう諦めます。私は自分の人生を、キムセスのですが、あなたにもう明け渡したんです。だから私に煮ていこうが焼いていこうが主の勝手です、ね、あなたがここを退学せよというならそれは主の御心なんでしょう。そしてまたどっかの進学校に入り直してまた2年勉強して
人生で2年の遅れが何だって言うんでしょう。そのくらいね、死ぬわけじゃないし。分かりました。それが主の御心ならば、そこには何かきっと素晴らしいことが待っていると信じます。でもやります。感謝します。あれはもう完全に心の中に諦めがついて、ああこれでいいんだ、すっきりして顔を上げました。そしてもう一度何気にふっと黒板を見上げると、知らない単語がいっぱいあるんですよ。全部意味が分かるんです。うわーって意味が分かる、意味が分かる、意味が分かるって急いでバーッと書いてる。奇跡ですよね。神様に明け渡したならば、さっき彼が祈った通り責任取ってくださるんです。彼が長老さんのところに行って多分姉妹としての務めを果たしたんですよね。怠けただけじゃないですよ。神様責任取ってくださるんですね。その奇跡を持って卒業する。キル先生の方も卒業することができたんですけどね。こういうふうに明け渡す時かパウロが全てのことをちりあくたと思う、キリストを知る素晴らしさのゆえにちりあくたと思うっていうぐらいに行くときに、その人はもう神様に明け渡したわけですから、神様は全部受け止めて私が責任を持つと言ってください。その次元を生きてる人はね、パウロのようにこれを経験してる人は、普段から経験してる人は言えるんです。こっちの方が素晴らしいって分かってるわけですね。学長にコネがあるとか、大統領と知り合いとかどうでもいいんだ、そんなことは。神様とこれ持ってるから一番素晴らしいことですよね。この次元を生きるっていうことがキリスト者の素晴らしい救いの次元ですよね。もう一度その箇所を見てみますけど、9節をね見てみますけどね、キリストの中にあるものと認められ、立法による自分の義ではなくてキリストを信じる信仰による義、すなわち信仰に基づいて神から与えられる義を持つことができるという望みがあるからです。キリストの中にあるものと認められるということは、すなわち神の義を与えられて救われるということなんです。ちょっとこれ整理してみますとね、こういうことが書いてある。キリストの中に見出されるということは、どういうことかというと、神の義を持つことだと言ってるんですよ。これは救いということです。救われるということですね。キリストの中に私が見出せられる状態になっているが神の義を持つことだと言ってるんです。救いと同じだと言ってるんです。でそれはね、言い換えるとね、9節の中にキリストを信じる信仰による義と、これは言い換えられてますよね。神の義を持つということはイエス・キリストを信じる信仰による義って言い換えられてますね。キリストを信じる信仰による義と言い換えられてますが、これがまた重要な意味があるんです。これは言い換えるとキリストの信仰のことです。これ前にやったでしょ。覚えてますか？の解釈2つあるってやったでしょ。忘れちゃったかな。後からやりますけど、キリストの信仰による義ということです。でそれは後から見ますけど、何を言ってるかというと、キリストとの一体化のことです。一体化だったということを思い出すでしょうか。
リストの信仰っていうのは覚えてますよね。のの意味には2つあるんだっていうことをやったでしょ。で、何々をキリストを信じるという訳と何々がって視覚的に訳すね、2つあるってことをやりましたよね。これ目的か。で、皆さんが使っている聖書でキリストを信じる信仰による義って訳して「を」を使ってますけど、もともとのギリシャ語はキリストの信仰による義になってるわけです。こんなふうにしか書いてないんです。それを新科学聖書は一番の意味に解釈して「を」と訳しましたが、もう一つあってキリストがという主観的に訳すこともできるということをいつか学びましたよね。覚えてますよね。きよさん忘れた？覚えてない？忘れたっていう方、それだけ。さてこの一人はどうしよう。日本語だから。ちょっと分かるは分かるんだけど、なんか僕こういうあれやったじゃないですか。母の世話っていう思い出した？ね。母の世話っていう時は誰が世話をするの？2つ可能性があるんですよ。母が私の世話をしてくれる場合、母の世話のおかげで私は回復した。母が世話したんですよ。ね。母が世話したんです。じゃあね、母の世話で私は忙しい。誰が世話したの？そうなの。私が。だから母を世話してるんだよね。これ2つに分かれちゃうわけ。だから母の世話って時どちらの意味だかこれだけじゃ分からないよね。それと同じでキリストの信仰って時にキリストを私たちが信じているのか、キリストが私たちの中で信じてくださっているのか、2つある。で、新科学聖書はこちらの意味だけに訳してしまって、こう折って訳してしまったのも意味が1つになっちゃうけど、歴史的にはこれ2つの解釈があったんです、ね、で2つともが正しいという面があるわけです。確かにキリストを信じるんです、私たちは。でもね、私たちの中にキリストが宿ることによって私が信じてるんじゃなくてキリストがこの信仰を持ってくださってるっていう体験があるんですよ。それを我々はね、霊魔体験っていうわけだけど、もうね、神の信仰ともいうわけですね。人の信仰に対して神の信仰が下ってくるとね、もう疑うことができないんですよ。で、人の信仰の場合はしょっちゅう疑いが入ります。だけどね、ドーンと神の信仰が下ってきたらね、もう疑おうとっても疑うことはできない。それはなぜか、キリストが私の中で信じてくれているので、神が信じていらっしゃるので揺らぐはずがないというね、そういう信仰があるんですね。で、パウロがここで言っているフィリピの2章9節で言ってるのは、この間ガラテヤ書でしたっけで学んだところと同じこの言葉が出てくるわけです。何箇所かあるんです、新約聖書。このフィリピの2章の9節とローマの3章の22だと、あとガラテヤの3章16だと、あるんですよね。この3箇所ぐらいすごく代表的によく用いられるところなんですが、ガラテヤの2章16節、ローマの3章22節、この3つがよく出てきます。まだ他にもあるんですけど、代表的なところでね、覚えておいてください。この解釈はさあ、パウロがここで言っている、いいですか、2章の9節に出てくる、ここは2章9節を今見てるんですけど、キリストの中に見出される私というものを私は追求してるんだ、ね、それは言い換えると神の義を持つことであり、
キリストを信じる信仰による義をいただくことなんだと言ってるんですけど、それはキリストの信仰による義ですから、キリストが私の中で信じているんですね。それが成立するためにはキリストとの一体化がないといけませんから、結局のところパウロはここで何を言ってるかというとですね、やっぱりキリストとの一体化を言っているんですね。救いというものが結局はキリストと一つになることなんだということをここでも言ってるわけです。キリストの中に見出せるということは、キリストとやっぱり一体化していることをこれなんか表しているわけですよね。ですから2章の9節と10節、来週やる10節と11節もそうなんですけど、10節に続くんですが、10節でもだからそれを受け継いでこういうことが書いています。キリストの苦しみに預かることも知ってキリストの死と同じ状態になりって書いてますよね。キリストと同じ状態になるって言ってるんです。一体化ですよね。結局福音というものは、救いというものは、信仰というものはキリストとの一体化ということがどれほど大事かと、この歌詞からもよく分かるんですね。だけど正統的なキリスト教会はこれをあまり強調してきませんでした。今までね強調してこなかった。信仰による義って言った時に、私と神とが分離した状態で